皆様、まもなく会場正面より祝賀編隊が飛行してきます。編隊における編隊飛行は、多数のヘリコプターをまとめて移動させる際に指揮を容易にするため、決められた関係位置を維持した飛行を行います。航空操縦士の医療の向上や団結心、自立心、協調性を向上させるため、日々遠征訓練を行っています。本日は傘型体系、各ヘリコプターは25メートルの間隔を維持しながら飛行しています。続いて、本日搭乗している乗組員を紹介します。1番機機長、伊佐一、2番機機長、浦二、3番機機長、村上二、4番機機長、佐藤一、5番機機長、安倍一、6番機機長、山川一、7番機機長、早坂三佐です。祝賀編隊は海上上空を通過の着陸態勢に入ります。いかがだったでしょうか。ご覧いただきました通り、飛行場は緊急時の対応のため、さまざまな車両をもって運営しております。以上をもちまして、飛行場の運営を支える車両について紹介を終了します。